とあんた。姉さまどうかしたの？あんなに寂しそうな顔するなんて。何かあったのかな？心配。積もったわね。空気がおいしい。それは雪の精霊が頑張ってくれているからよ、きっと。どうして笑ってるの？私変なこと言ったかしら？雪かきは大変だ。そこのあんた、他にいないでしょ。これから雪かきするから手伝いなさい。私、帝に頼もうと思っていたことがあったんだけど。え、なになに？帝には雪かきやらせておくから、私が姉様のお手伝いするよ。従者は文句言わないの。まあまあ、リムリルは雪かきをしてちょうだい。姉さまがそう言うなら。私は今日、イレシパクルの子供たちを訪ねるの。その時、ちょっとお手伝いをしてほしいんだけど。あ、でも雪かきをお願いしてもいいわ、ミカト。私と雪かきするのがそんなに嫌なの？生意気。あんたなんかこうしてやる。ダメよ、リムルル。帝をいじめちゃ。わかりました。リムルル。ごめんなさい。
丈夫？リムルルはとっても味方のことが気に入っているのね。ううん、そんなことないわ。さっきだって味方と一緒に雪かきをしたくて駄々をこねていたのよ。弟分ができたような気がしてリムルルも嬉しいのね、きっと。絶対よ。さ、それじゃあ早速お手伝いしてもらおうかな。久しぶりね、みんな。雪うさぎを作りましょう。新しい雪はサラサラしすぎていて固まらないの。少し水を含ませてあげなくちゃいけないのよ。味方も作ったのね。これは、あ、タヌキさんね。この世界にあるすべてのものは声を発しているのよ。動物も森の木々も空気も水も、ここにいる雪うさぎもね。みんなには聞こえなくても、うさぎには聞こえたのね。こんなに集まって
わり始めた。自然は生きてるの。みんなもそれを忘れないようにしてね。おお、やってるな。ウサギちゃん、よっ。子供が笑ってるのを見るのも悪いもんじゃないな。どうしたんだよ、ナコル。うん、なんでもないわ。ねえ、ヤンタム、少し見ないうちに随分とその不真面目な感じになってしまったのね。はあ？俺は昔からこうだぜ。まあ昔よりもかっこよくはなったけどな。それに俺は真面目にナコルルのことが好きだぜ。おい、なんだってんだよ。なんでもないわ。ねえ、ミカト、お願いだから少しだけ一人にしてくれない？私感動しちゃった。いっぱい練習したんだね。ミカト、素質あるよ。私もうかうかしてられないな。もっと練習しなくちゃ。二人で合わせて演奏したいね。
曲の再現をしようか。新しく覚えた分を弾ける？きっとこの前の旋律の続きだね。じっくり思い出すのよ。少しずつ曲の全体が見えてきたね。綺麗な曲。曲名を知りたいな。マナリ、また楽器を弾いているの？たまには歌の練習もしなさい。はい、ごめんなさい。村の歌い手の娘が音痴だなんて、母さん恥ずかしくて。ごめんなさい。謝る暇があったら練習しなさい。私のお母さん。うん、歌の師匠でもあるからね。うちは代々歌い手の家系だから、お祭りの前夜祭なんかで歌を歌うのよ。心の傷をえぐる質問ね。残念ながらその通り、私歌が下手なの。世の中はそう簡単にはいかないのよ、と遠い目をしてみる私。ただ言葉で伝えるよりも、曲に乗せて歌った方が心に響くから、思いが伝わるのよ。うんうん、そうなのよ。でも歌が上手くなくちゃ心は伝わらないわよね。でもね、いっぱいいっぱい練習して絶対に上手くなろうって思うの。今は下手くそって言われてるけど、いつか必ずね。
音楽以外に取り柄ないから。ナコルルみたいに何でもできたらいいのにね。やだ、恥ずかしいもん。